ASMR のともきです。ということで今日の動画はこれですね。食玩版のコレクタブルワンダーライトブックの食玩04ということで、今回もね、僕が持ってないライトブックいろいろラインナップされてたので買ってきました。でラインナップとしてはこれね、最優ジャーニー、クリムゾンドラゴンね、セイバーの三冊変身にできるこの最優ジャーニー最優機のこれと、あとはエンゼルナッツとグレーテル、これね、仮面ライダースラッシュの変身アイテムのエンゼルナッツとグレーテルで、こっちも三冊変身でゴールデンアランジーナに変身するトライケルベロスね、これね、ケントね、三冊変身でカリバー圧倒してましたけど負けちゃったな。これとあと今回のラインナップで目玉といったらこれですよね。はい、初めてのラインナップのこの一寸武士っていうね、物語枠、伝説の物語枠のワンダーライトブックで、今回はね、一寸帽子からね、一寸武士になってる、これがラインナップされてるので、僕は初めてかな、物語買うのは初めてなんですけど、これとあとはレジェンドライダー系からね、響さんが来ましたね。音劇伝響っていうねタイトルでめちゃくちゃかっこよさそうなんで、これもね買ってきました。とあとはラインナップの1個はね、小豚さん兄弟があるんですけど、僕はねもうすでに3匹の小豚をね3匹持ってるんで、これね小豚は覗きました。4匹目はいらないので、小豚は買ってこなかったので、よいしょ、このねここのラインナップを開けていきたいと思います。それではレッツゴー。まあ、今回このレジェンドゲームを含めてね結構遊びが多いので、パカパカね開けていきたいと思います。まずは1個、はい、クリムゾンドラゴンに変身する最優ジャーニーね、これいいね、これまた2冊変身多分できるかな。こんな感じで本体とシール3枚がいつもの通り入ってますね。まあ、組み立ててあるからね、あとはシールあるだけなので簡単です。じゃあ全部開けていこう。まずトライケルベロスの、はい、こんな感じ、これね、わあかっこいい、よしかっこいいよね、トライケルベロス。スラッシュの体にあしらわれていて、クッキーは肩で、ドーナツはこの腕は
ッシュまんまっていう感じですね。でこれでまあソードライバーにもねセットできるって感じで、次がトライケルベロス、これですね。これめっちゃかっこいいよね。かなりこういかついねケルベロスの顔がありますけど、でトライケルベロスっていう自体もねすごいなんかロックな感じでかっこいいですね。で開くとこれは真珠枠なので、これねエスパーダの顔があって、で腕がこんな感じで三つ首のね犬ケルベロスがこんな感じで守ってますね。でケルベロスって言ったらあのハリーポッターのね賢者の石をね思い出しますね。でこれでゴールデンアランジーナに変身する感じで、あとは一寸武士、これねさっきも見たけどおじさんの顔、おじさんの顔がある、まあ一寸武士の顔かな、まあ一寸帽子一寸なんだけど武士になってるっていう感じでね、かなりこうかっこいいよね。かっこいい、なんていうの、武士って感じ、宮本武蔵みたいなね感じ。あ違うわこれ、あ違う違う、このおじさんがお椀持ってるんだ、これお椀を持っててここに手があるもんね、お椀にその一寸武士が乗ってるんだ。えじゃあお前誰、お前誰、このおじさん誰、このおじさんはなんかなんだろう、ただのお椀持ってるおじさんですね。一寸武士はこっちです。で中開くとこれ、あーこれあれかな、小槌かな、一寸帽子の話あんま覚えてないんだけど、なんか小槌を打つっていうなんかイメージはありますね。でここなんか川下りするから川のイメージかな。でここに多分一寸武士が乗ってるんだよね、若干この刀の造形が見えますよね。で腕周りはなんかこう袴みたいな感じになってる、なんかかっこいいね。なんか水な感じがあるからこれは水星剣流れが見えるんじゃないかなって思いますね。で一寸武士と、はい、そして最後レジェンド系から音劇伝響き、かっこいい響きさんがねこう炭がこうバーシャッとねこう飛んでるような感じで太鼓打ってるような造形でいいね。でこのカラーリングはねなんだろう、あの滅亡神雷みたいなカラーリングでちょっとねクリアがかってて綺麗な色味してますね。で中開くと、はい、いつもの通り響きさんがいるっていう感じですね。でここにディスクアニマルがいたりとかね、まあ、この辺はまた後で見ていこうと思います。じゃあ一通り見たんでこれで早速遊んでいこうと思います。いやほんと収納には困ってるんですけどね、どうしようかなと思って。じゃあまずはこの最優ジャーニーで、クリムゾンドラゴン、ね、セイバーの三叉戦士、これをやっていこうと思います。ドラゴンイーグルと、で最後にねこの最優ジャーニーゲットしてこれをはめて変身できるんでいきます。3冊よいしょ。
道を示す。ちょっとねバックグラウンドも中華風のねボーンって感じの音が鳴ってて、これはこれでかっこいいですね。さあ EU ジャーニーブレイブドラゴンみたいな感じで言うんだ。じゃあこれにさらにブレイブドラゴンをはめて2撮影進行と思います。よいしょ。変身したらこんな感じ。
昔話だね。そっか、昔話か。昔話一冊ってことで、発行は緑なんだ。なんかこれ共通っぽいよね。はい、せっかくなんでライオン戦記持ってきてね、新ページつなげましたけど、やっぱ似合ってるよね。これ青いからさ、ライオン戦記とかなり似合ってる。これ本編で使ってほしいな。この川下りねする一寸法師とかなり合ってるし、一寸武士だからね。以上、この2つ結構似合っててかっこいいと思いますね。必殺技鳴らそう。必殺どこ、ライオンとある物語、必殺劇、話とかとある物語っていう感じになるんですね。 OK です。一寸武士ね、なかなかかっこいいんじゃないかなと思います。カラーリングもね、結構いい感じに合ってますよね。じゃあ最後は音劇伝響き、響きさんいきますか。響きさん神獣枠なんだ。神獣なの、まあ、鬼だからね。神獣枠にもう流れのままねセットしていきます。せーので、よいしょ。3冊までしか読んでない。